じゃあ今日は何を歌っていただけますかね。今日は架空のタイトルだったんですけれども、ちょっとつなげてハワイポーズのちょっと古い感じが好きなんで、ジュールズ・アーシーメドレーをラッキーでやるみたいな感じ。はい、じゃあよろしくお願いします。
ありがとうございます。いや、もうね、ありがとうございます。